そうだ、伊勢志摩へ行こう。はい、どうも、初耳にかけます。地球上のすべての都市、生きるものの嫌われ者、キモイマン37と申します。よろしくお願いします。というわけでして、今回ですね、お送りさせていただきます。タイトルはこちら、伊勢志摩ミステリー案内、偽りの黒真珠というわけでして、今回ですね、動画をするときに言うと3本目ということで、今回も楽しくね、実況の方をやらせていただきたいなと思います。で、実況という形でもってね、やらせていただきますので、その何でしょうかぶさぼな上にね、滑舌も非常に悪いので、奇跡的にも猫ちゃん動画をご視聴くださっている方などそのせいで非常に僕の方を悪く許されてしまう方もおられるかと思うのですが、そこをどうか眺めでね、ご容赦いただけたら幸いかなと思います。いずれにせよ、ぶさぼなずに一生懸命頑張ってね、ご視聴くださっている方に少しでも楽しんでほしいなと思っていただけるように、ね、頑張ってやらせていただきたいなと思いますので、どうかよろしくお願いいたします。でですね、今回やっていくお話が、第2章ですかね。前回ですね、その手がかり、が見つかって、伊勢志摩に、じゃ行きましょうかということで、のんき刑事のね、ケン君と一緒に、ここまでやってきた主人公で、いろいろとね、調べていくうちに、この女の人にいきなり見つかって、前回は、気分良さそうだということで終了させていただきました。なので今回はその続きという形でもってね、やらせていただきたいなと思います。もしよろしければ最後の最後までお付き合いくださいませ。よろしくお願いいたします。ではね、早速やっていきたいなと思います。まず、私の名前はカナです。本当にごめんなさい。カナさん、東京にある写真専門学校に通っています。フォトグラファーを目指して勉強中の21歳です。そうなんだ。ここ以前にアルバイトで雑誌編集の手伝いをやるために来ました。そうなんだ。実はこの伊勢志摩あたりには中学生の頃まで住んでいましたので、だいぶ詳しいですよ。マジか。今は仕事中なので失礼しますね。なるほどね。言っちゃいましたね。それにしても先輩、今日可愛い女の子に続けて出会えて、なんだかついてますね。ところでこの辺りには例の袋と黒い玉の手がかりがなさそうですね。一旦鳥居の前まで戻れませんか。黒真珠がそう見つかったんでね。お伊勢参りの入り口となる鳥居の前まで戻ってきました。車の駐車場も近くです。黒い玉の入った巾着袋と同じものはここにありませんでした。あとは巾着袋に書かれていた浜宮真珠、浜月真珠で直接話を聞きに行きましょうということですね。では行きましょうかね。まずは場所移動。では先輩、車で浜宮真珠のある島方面に向かいましょう。ここが浜宮真珠の工房です。もう着いたね。この辺りはまだ少し、活気が残っていますね。なかなか歴史を感じる建物です。工房の中に人気ありません。ないの。工房の人いるんですかね。何しとるんやな。バレトラックで何しとるんやな。70歳に来ようかというおばあさんが声をかけてきました。すみません、あなたは。私はこの工房のできた頃から働いとる。海や。バレトラは。バレトラ。すみません、私たちこういうものですが、少しお話を伺えますか。本当にバレトラ警察のもんかな。バレトラ警察ですよ。ちょっとこれ見てください。あ、この男知っとるわ。え、本当ですか。先輩、聞きましたが、幸先のいいスタートになりそうですな。で、エミさん、この仏どこのどなたですか。確か忘れたわ。ちょっと海さん、しっかりしてください。
違いなく見たことはある。でも何も思い出せない。では我々の連絡先をお教えしておきますので、思い出したら必ずご連絡ください。お願いしますね、梅さんよ。梅さん頼むぜ。ちょっとこれ見てください。うちで使ってるものちゃうでですか。ちょっとこれを見てください。80年に来るけど、この人は見たことないね。そもそも、メノノキジカウチの父ちゃん。あ？そもそも、メノノキジか。あ、メノノキジがうちのとは違う。ちゃう。それに一度、黒真珠は、あつことらんで、袋も黒真珠も、ほんまに、白かさ、し、白かさ。ちょっと読みにくいんだよ、めちゃくちゃ。この工房で働いているのはアメさんだけですか。あ、そんなわけないやろ。うちだけで何ができるんさ。店のマンは一人おるけど、今は出とる。今日は夜まで戻ってけへんよ。なるほど、その方にもお話を聞きたいので、またお伺いします。一応連絡先を残しておくんで、後でその方にもお伝えください。なるほどね。間違いなく見たことはある。でも何も思い出せんね。やからうちのもんとちゃうで。そうなるとこの袋は浜宮新宿浜月新宿どちらかなんですかね。なっとな。いや、おばあさんの言う通りなら、この袋は浜宮真嗣さんか浜月真嗣さんのどちらかなのかな。ああ、そうなんか。いやけど浜月さんとこも店畳んどるから、行っても誰もおらんに。ほら、あの大きい真嗣の会社に、なんだこれ、引き抜きっていうのされてしまった。引き抜き、どこにですか。あれさ、あれ、あの、ほら、何やったかな、びしょびしょやったかな、雨に降られたような、雨に降られたような名前やったんやけどな。よくわからないんですが、そこら辺のカフェでとりあえず聞きに行ってみます。うちでは黒真珠は使っとらんで、袋も黒真珠もほんまに白くさ。白かさ。白かさってなんだ。さんとこが引き抜きされた大きい真珠の会社や、びしょびしょ。なるほどね。じゃあ移動しますかね。これもやったもん。そうだね、うん、じゃあ場所移動ですかね。浜宮真珠号、ここが浜宮神社の工房です。外に女性がいます。ここの人でしょうか。いらっしゃい、何かご用ですか。まずはちょっと待って。40代とおぼしくどっか気になる届かない女性です。海の上に神社の養殖場と工房ともらえ木造の建物があります。屋敷海岸のアゴ湾に面していてごめんなさいね、なんて読むんだろうね。海岸、屋敷海岸のアゴ湾に面していて波が穏やかです。最近は屋敷海岸とも言うそうです。アゴ湾でいいのかな。真珠を養殖しているところです。どうやったらもう綺麗な真珠ができるのか知りませんね。作業を行うでしょう。ああ、そうだ、ごめんなさい。我々こういうのですが、少しお話を伺いますか。私に何か。すみませんが、お名前を伺ってもよろしいでしょうか。私は浜宮さっき、ここ浜宮神社に社長をしてます。お、社長さんが出てきたな。
私の父の代から続いている新聞養殖の会社です。先代である夫の後を継ぎ、私が経営者となって4年になります。いろいろあって経営はずっと厳しいですけど、なんとかやってるんですよ。4年前に亡くなりました。そう、死んで始めたのは私の父です。幼い頃から父の死んで職業を見てきました、なるほどね、この人をご存ですか。すみません、気分が悪くなってしまいますよね。申し訳ありません。いえ、いいんです。こちらこそごめんなさいね。私こういうの苦手で。いや、こちらこそ配慮が足りずすいませんでした。なんと言ったらいいのか、お気の毒に。亡くなったのですよね、この方が。いつ頃亡くなったのですか。実は発見されたのは昨日です。当局の、東京の、ごめんなさい、東京の上野で亡くなりまして、まだ事故か事件かわからないのですが。なんで亡くなったってわかるの。そういう写真だからか。これなんですが、普通のボールペンですよね。これが何か。これは心当たりありませんか。忘れてますが、浜真珠と書かれていまして、なら確かにうちの昔使ってた服に似てなくもないけど、これがどうかしたいんですか。実は亡くなった方のもちろんこれがありまして、この袋の製作元を探してまして、ここに書かれている浜真珠という文字の手がかりがここへたどり着きました。そうですか。ねえ、そうなんですよね。この方、ご家族などはいらっしゃらないの？まさに今そこら辺を調べているところでして、ひょっとしたら父の代のものかもしれませんが、少なくとも今は使っておりませんし、私は存じません。巾着袋の中に入っていた黒い玉についてはどうですか。これは黒真珠ではないかと。黒真珠は私のところでも扱っていますが、これがうちのものかどうかはさすがに私も分かりません。ああそう、困ったな。これらのものではないと思われたることはありませんか。何でも構いませんので。そう言われましても。ただいま、帰ってきたよ。あれ？え？たまみちゃん？どうしてここに？あれ？なんでここに？おばさん、お世話になります。あら、また会いましたね。かなちゃん、これはどういうこと？いや、まあまあ、いいじゃないの、細かいこと。あ、これさっきの人はね、私が説明しますね。ここは私の実家です。私とカナは幼いんで、今は東京で臨床をしてます。こっちにいる間は私とカナはここに泊まるんで、途中で待ち合わせて一緒に来ました。それよりどうしてここに？お母さん、お土産買ってきたよ。カナと一緒に選んだの。あら、たまみカナちゃんありがとう。おばさん、早くお土産の包みをあげてみて、きっと驚くと思うかな。先輩、もはや質問できるような雰囲気じゃないですね。今日のところは引き上げましょうか。マジで？楽しそうに3人で話をしてます。とても話を聞けるような。じゃあ移動ですかね。ですね、はい。ここが浜月真珠です。来ましたね。この辺りシャッター商店街になっているようです。通行人もいません。
と思ったら通行になりました。どっちなんだよ、近所の住人でしょうか。場所はここで合ってると思いますが、現在はもう営業していないようですね。あ、そう、なんかね、すみません、何でしょうか。あ、そう、ここは確か1年ほど前に会社を閉めたみたいですよ。え、マジで。この辺りに住んでいる住人だと思われます。いや、自転車を止めて向こうから気だるそうに歩いてくる男がいます。もう、なんと、あの人が長月さんの、あの人に聞いたら、ねえ、もう行っていいかしら。あ、はい、ありがとうございました。早速男に声をかけてみましょう。すみません、ちょっとお話よろしいですか。何がよ、店なら1年前で閉めちゃってるよ。浜月さんですか。浜月真珠の。そうだけど、どちらさんですか。実は警視庁のゲッ、あっ、ちょ待て、おいお前止まれ。くそ、先輩に逃げちゃいました。あ、あいつの自転車のガングラこんなものが落ちましたよ。道入りの家と書かれた浴場の割引券みたいです。近くの銭湯ですかね。道入りの湯と書かれた浴場の割引券です。うん、なるほど。はあ、先輩、誰かに見られているような気がします。あ、そこにいた怪しい男が、僕と目が合った途端に逃げました。怪しい男がシャッター商店街の中で姿を見直しました。明らかな不審な行動です。やった、新女神店さん思い出すな。これこのままカメラ移動っていうか視界移動で連れていくんですよね。で、悪魔とのあれですね、エンカウントしてって感じで言ってんだ。ごめんなさい。どこ行っちゃったんだ。調べてみるか。お前自分の足で稼げとか何か言ってたじゃねえかよ。だからゆとり世代は嫌なんだよな。もうすみません、怪しい男に抜けませんでした。あれとは意外でか、ならさっき男が東の方におったわ。あれとら、あれとらってなんだよこれ。まあ、ちょうどね、時間も良さそうなので、今回この辺でね、終了させていただきたいなと思います。ここまでご視聴いただきまして、誠にありがとうございました。そして、ここまでお付き合いくださいまして、お疲れ様でした。ありがとうございました。今回ですね、第2章、ということで、ここまで進めさせていただきました。いろいろとね、聞き込みやって、この商店街まで来てね、で、怪しい男がいて、あからさまに怪しい男がいて、で、逃げたわけなんですが、それまたね、追っかけて、行かないといけないという展開ですね。またね、次回はね、どういった展開になるか非常に楽しみだなと思いますね。はい。で、自分ですね、これ以外のシリーズ動画ですね、いくつか出させていただいておりまして、あとは不定期なんですけど、ね、自分も YouTube、Twitter でブログ配信させていただいております。
で、あの、ブロードキャスト配信させていただくにせよ、今回みたいにね、動画アップさせていただくにせよ、必ずあの、事前に自分でやらせていただいております。ツイッター等でご報告させていただいております。毎回動画説明欄ですね、自分でやらせていただいております。各種 SNS の URL をリンクって形に貼らせていただいております。お気の方が気になりましたら構いませんので、もしよろしければぜひ、そちらの方もチェックされてみてください。よろしくお願いいたします。今回ですね、奇跡的にもこちらの動画をね、ご視聴くださった方の中で、自分みたいなのも、いいなと思っていただけたらね、構いませんので、チャンネル登録、あとの動画の高評価等、ぜひよろしくお願いいたします。ただ、あの、お気軽にね、もしよろしければ、コメント等いただけたらね、なお、嬉しいなと思いますのでね、ぜひよろしくお願いいたします。というわけでして、今回、少々説明の37がお送りさせていただきました。伊勢志摩ミステリー案内、偽りの黒真珠、動画の数的に言うと3本目ですね、これで終了させていただきたいなと思います。改めましてここまでご視聴いただきまして誠にありがとうございました。そしてここまでお付き合いくださいましてお疲れ様でした。ありがとうございました。また次回あるいは別の動画で皆さんにお会いできることを楽しみに今回この辺で失礼させていただきます。ありがとうございました。バイバイ。